こんにちは。遠藤機械工業株式会社です。私ども遠藤機械工業は新品、中古、工作機械および周辺機器の販売を行っております。また工作機械の買取も行っておりますので、お気軽にご連絡ください。よろしくお願いいたします。